この剣は友のために。祈ってんのか、光。やめとけよ。そいつらは砂の中にいね。祈ってなどいない。同じ理想を胸に死んだ者たちがいると。この剣は友。時間だ。行こう。ビビんなよ、光。俺は成り上がるんだ。こんな地べたで死んでたまるかよ。心強いなリツ、進むぞ。ここからだ。いや、ほっ。行くぞ。せい。ほらよ。このまま進むぞ、ビッ。おお。よし、光殿の今こそ。時は来た。我ら九国が無限殿が率いるのは荒れ狂う風となり南、そして風が開く道を。火山、戦場のすべてを見通す。その五分、戦に弱し吹きっさべ。下船な南の民ども、鬼神のごとき強さ。あれは九国の赤き鎧。あげは、脆弱な。サチ分隊長、光、振り返るな。光、光、無事か。我らは気高き九国の砂、背中は任された。ではこちらも任されよう。やってやる。いや、
どうする？いざ。いや、もらった。やっ。くろまえ。こちらの番だな。せっ。ここからだ。行くぞ。これでどうだ。やってやる。ほらよ。待てリー。勝負はついた。来たな。あれが敵の散っていった友のため。己屈国、行くぞ。行くぞ。勝つぞ。どう攻める？我が信ずる槍よ、甘い！いざ。使わせてもらう。こちらの番だな。せっ。どう攻める？我が信ずる槍よ。見えた。ここからだ。いや、ほらよ。どう攻める？投げ払う。いざ。会心の槍。もらった。ここからだ。会心の槍。俺は成り上がるぞ。終わりだ。まだだ。貴様ら。兄上。軟弱めが敵に情けをかけるとは、くけ。敵将は討ち取った。陛下、この栄光を得るため、お
かしよくぞ勝ち取った。無限南が下り敵はついえた。陛下、光よ。兄上、敵将が今はに我らを呪われ、やはり我らは。貴様はクケの純血ではない。兄上も聞こえるのですか。無限将軍に、その体験により。貴様もよくやった。リツ・ミシオと申します。光よ、貴様は甘い。お前は強えよ、光。何を言う。幼い頃から王子なのに実力で兵の分隊長までも。下民での俺から見りゃ。リツ、何を言う。そうかよ。また死に損なったな。長い戦いだった。共に戦えて光栄だった。我ら名家は。おや、もう一人の子。忘れぬさ、火山。その勝利こそ。今宵の酒はうまい。いや、戦はまだ続く。それやれやれ。すべての戦に決着がついたとき。ああ、光様、今日もほっとくと日暮れまで稽古やるからな。許せ、平和な証拠だろ。違いね。光様、俺にも教えて。いいだろう、棒切れとて抜いたなら容赦は。筋は悪くない。次は。およしなさい、殿下。下民に剣を仕込むなど。俺の友に何と言った。何が友ですか。下民はクソ。同じ国の民だ。侮辱する。失礼。
うちの領主様をなめんなよ。光様、俺らを大事にしてくれる最高の礼には及ばぬ。民あっての国だ。光様、どうした月？酒場で喧嘩です。相手は無限様の兵でして。わかった、すぐに。誰だと思ってる。無限将軍の兵、戦は終わったんだ。兵隊がでかいか。無礼な客らしいな。光様だ。城を追い出された光王子、格下げってやつか。おう、てめえ、言わせときゃ。王はもうご老体だ。もうじき無限将軍に王座を譲るだ。わかったら酒をつけ。俺、騒がしいな。静か。なんだ王子。騒ぎたいならその剣抜いたのなら覚悟を持つ。いざいざ。ここからだ。せい。いざ。これでどうだ。ここからだ。会心の槍。せい。まだまだだ。さて、さすが光様。邪魔したな。
光様。礼など、俺は。あなた様が城下町の領主になられた。見てください、皆の顔を。ご無沙汰しております。弁慶？そなたが一人で城下に来るとは珍しいな。何かあったのか？殿下、何も聞かずに降り入ってお話がござ。わかった。それでは。陛下、なぜ城下へお呼びくだされば。城へ。城では語れぬことだ。光よ、余は生涯を戦いに明け暮れ、多くの血を流し、そして悟った。その先にあるものは。光よ、お前は友です。共に生き、同じ志を抱く。私は願っています。ジョーカーを任せたのは資質を見極めるためだった。そして見事お前はジョーカーを結束させた。光よ、お前に苦国の次なる王。陛下、何を。私などふさわしくありません。兄。無限は欲深い。世のすべてを欲す。あやつの軍に不穏な動きがある。ゆ、軍の動きを抑え、お前を王に迎える備えを。考えてくれ、父上。私も願っております。俺が。しかし、軍の兄上は何を考えている。探りを入れてみるか。事情これでどうだ。
無限将軍は戦やはり話をせねば密会があるという こちらの番だな。よし、ここからだ。いざ。せっ。ここからだ。よし。クコクの誇りとともに。こちらの番だな。使わせてもらう。いざ。いや、行くぞ。これでどうだ。ここからだ。よし。まだまだだ。こちらの番だな。行くぞ。使わせてもらう。いざ。会心の槍。行くぞ。これでどうだ。
世辞はいい。剣が錆びる。こちらの番だな。行くぞ。会心の槍。ここからだ。こちらの番だな。いや、ここからだ。いや、富国の誇りとともに。人の気配はない。兄上はまだ。戦の話が本当であれば、お呼びですか。家宝の剣を手にし数百年、クケは砂漠を赤く染め続け、栄華とは犠牲を伴うもの。無限よ、力なき無数の弱者、それがよ。呼んだのは他でもない。存じ、我が弟光に。何？陛下、取り戻してやるぞ。よう、光。俺はあれから、お前は雲の上から。律、無限様と武器商人の密会があるはずなの。光、お前は、あの王は終わった。これからは。始まった。リツ、国は動いてたんだよ。無限将軍は。で、光。リツ、俺は成り上がりたいだけだ。無限様は嫌。お前の首を差し出せば。
俺は戻らねばならない。リス、いいぜ、お前を砂。リス、こちらの番だな。せっ、ここからだ。サンダレビリ、いざ。サンダレビリ、イエ。まだだ。こちらの番だな。サンダレヘリ、今だ。ここからだ。サンダレヘリ、こちらの番だな。ここからだ。サンダレヘリ、今だ。イエ、行くぞ。サンダレヘリ、いざ。サンダレヘリ、イエ。行くぞ。いざ、使うぞ。行くぞ。サンダレヘリ、イエ。まだだ。使うぞ。ここからだ。サンダレヘリ、今だ。いざ。会心の槍、行くぞ。会心の槍、ここからだ。使うぞ。
いえ行くぞ。使わせてもらう。見てろ。こちらの番だな。使うぞ。俺は駆け上がるんだよ。いざ。これでどうだ。いえ。行くぞ。会心の槍。ここからだ。サンダレキリ。くれ。行くぞ。使うぞ。見てろ。いざ。使うぞ。俺は行くぞ。サンダレギリ。ここからだ。サンダレギリ。くれ。いざ。サンダレギリ。こちらの番だ。サンダレギリ。行くぞ。ほら。戦いの最中、俺とお前、町に戻れ。不本意だが。とどめだ。いえ。見てろ。深く。使うぞ。ここからだ。使うぞ。俺は客。まだだ。使うぞ。いえ。いざ。使わせてもらう。今だ。こちらの番だな。ふっ。行くぞ。はっ。いざ。いや。俺は駆け上がるぜ。行くぞ。はっ。ごめん。くれ。いえ。はっ。せい。とどめだ。まだだ。この力は滅散。世辞はいい。剣が錆びる。
強い。くそ、なぜお前に。俺とお前とどうした。何を見。勝負はつい。光。血が流れてんだろ。切り刻めよ。黙れ、貴様は。呪われし一族。行かねば。光が王だと。光こそ九国の王た。ほう、わからぬ。自ら剣を捨て安寧に。貴様が築いたも、世が真なる城を築いた。私が王となります。九国を導いてみせます。無限は兄弟だ。国を離れかつての仲間を九国に。か弱き王だった。谷国よこそが。戦の豪華に。よ、父上は九国を戦、そして俺を信じてくれた。無限、父上の意志を継ぎ。なぜ城下に火を放った。だが貴様が死ねば世に歯向かう矢も。目は摘み取る。無限。少子な。はずだ。無限。
やつめ。天下、ここはお任せよ。あなた様、陛下はその道を信じられた。この弁慶、じゃ、どうか、どうか。無駄にはしない。クコクの話聞きましたか？クコクがどうかした？弟王子が反乱を起こして兄王子と争いになったらしいんですよ。王様が亡くなって兄王子が後を継いだ。なんてこった。ここんとこ戦もな。まずは海を渡り、東の学者の都と呼ばれる町、そこに火山がいると聞いた。火山、お主の力が必要だ。待っていろ、クコクよ。必ず戻るぞ、我が友たちと。Thank you.